正答率まさかの 4.7% の高校入試問題。直線 BC で1回転させた立体ってどうなるんだ？ 1 回転させてみると、このような立体になるね。円錐を2つ合体させた形になるので、底面積×高さ×3分の1で求められるけど、底面の半径がわからないから求められなくない？底面の半径は BC の垂線になるね。この垂線は三角形 ABC の BC を底辺とした時の高さとも考えられるよね。じゃあ、この高さを求めるためにはどうしたらいいかな？相似か3平方の定理でしょ？でも計算がかなりめんどくさそうだな。じゃあ、面積が等しいことを利用してみるか。三角形の面積は底辺×高さ割る2なので、a×x 割る2と b×1 割る2と表せれるね。この2つの面積が等しくなるので、これを解いていくと、半径が a 分の b と分かったね。よって、r の体積は計算すると、このようになるね。同様に p の体積も1回転させると円錐になるので、このようになるね。よって、r の体積は p の体積の a 分の1倍だね。大正解。下から他の動画も見てね。